はい、反対の足。脇。めっちゃいいこと。
俺は絶対にそうだひろたくんじゃない。お前今さ、こっち行ったよね、マジで。いやでも、こっち行ったから、めっちゃ上手くなった。まだ可愛い、まだ可愛い。朝日なんだ。佐野さん。椿。どれ？アマゴちゃん椿。アマゴちゃん。はい、ちゃんとみんな見て。沖縄キャンプは、まあ、ゲーム中心の、キャンプになってきてて、まあ、自分も選手だった時はやっぱり結果も大事ですけど、ここでしっかりとこうチームとしての、戦術を高めていくことだったり、まあ、ゲーム体力をつけること、また、コンディションをしっかりこう上げていくことっていうのを重点的に意識してやってました。で、まあ、トレーニングを見て、まあ、昨日もゲームを見たんですけど、まあ、去年の自分たちの、状態よりはすごくいいのかなと感じましたし、本当にこう新しい選手もこうまだちょっと時間はかかるかもしれないですけど、そんな中でもスムーズに、既存の選手と、チームとなってこうやりたいことを、ゲームの中でも随所に出てましたし、まあ、フロンターレという強い相手にも、自分たちのサッカーを十分にこう表現できていたので、まあ、しっかりとこのまま、調整を続けていってくれたらなと思います。まだまだ修正するところは多いとは思いますけど、本当に雰囲気もいいですし、前向きにみんなでこう高め合ってやっていってくれたらなと思います。